なんでだろう、死んだやっぱりさ、手で持つのちょっと抵抗あるなってさ、死んだ人の話してはるなとか思ってこうじゃない。
そっちゃんペロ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 ってやったよ。うわ、美味しそう。こうやって。なんて書いてあるでしょう。